リーフレタスです。今回栽培するのはチマサンチュとこっちはサニーレタスです。チマサンチュが4株、サニーレタスが3株です。一応ちょっと一気にできるのを避けるためにちょっと成長差があるの2株ずつに、チマサンチュはしてみました。それでは畑に定植します。ここにこんな感じで、ちょっとジグザグみたいな感じで植え付けようと思います。いいねは貼ってないね、はい、植え付けました。それでは最後に水をやっておきます。はい、水じゃー、はーい、植え付けました。はい、今のところなんとか順調に育っています。植え付けてから2週間経ちました。だいぶ大きくなりましたねと思ったら、とう立ちが始まっています。つぼみがついてきました。やっぱり植え付けるときに最初からちょっと大きめの苗だったので、とう立ちが早かったね。やっぱり小さいのからいかんといかんな。アブラムシ予防のためにネームスプレーを拭いています。レタスのアブラムシは黒くて気持ち悪いので、まあ、全部気持ち悪いけど、で真ん中付近に来るので、葉っぱの裏と、まあ、裏にも来るけど、真ん中付近の成長点付近に来るので、この辺りを中心に上から拭いています。これで拭いとけばアブラムシは来ないです。この友達したやつはもう撤収するけど、とりあえずよいしょ、ポキッと置きましょう。はい、これで大丈夫。植え付けて3週間経ちました。チマサンチュからサニーレタスで、これもチマサンチュなんですが、ついにこっち側の、もともと植え付けたのが大きかったこっち側の株もとう立ちしてきました。とう立ちが始まるともう一気に葉っぱがもうやがてあっという間に青緑色っぽくなって味が落ちるので、もう抜いて全部持って帰ろうと思います。もう遠立ちしたから撤収。まああれだね、それだけでも自家製のサラダが久しぶりに食べられるね。リーフレタスはもうスーパーで買ってきたやつよりも圧倒的に美味しいので、これを食べるとスーパーのあのサニーレタスとかチマサンチュが水っぽくて食べられないんですね。あ、いい、わかりました。見せつけてこなくても見えとんかいな。とう立ちしたチマサンチュを抜いた後に、叩き売られてたサラダ菜の苗を一株植えようと思います。
ちょっともう苗がまたちょっと大きめなので、またすぐ遠立ちするかもしれないけど、まあダメ元でやってみましょう。ちょうどスペースが空いたのを有効活用して、どうぞ植えてください。さっき苗には水をしっかりあげたので大丈夫でしょ、そのままで。うん、びっちゃびちゃでしょ。はい、さっきやったんです。もう暑いからもうあっという間に苗がへたってきたんでね、さっきお水をたっぷりあげました。なんかえらい端っこだね。 そんな端、もうちょっと真ん中でもいいんじゃん。真ん中に埋めた方がいい。うんうん、そこそこそこ、うん、そのぐらい。自由自在ですか。自由自在やったらもうちょい手前に押し込めますか、こっちに。こっち、うん、この辺、うん、この辺、うん、そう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 、うん、したらちょうど真ん中ぐらいだね。育つんでしょうか。育つでしょう。もう叩き売られてる苗を見るとね、ちょっとついついもうダメ元で育てようかという気になるからね。はいはい、たった一株ですが育ててみましょう。はい、これでしばらく栽培します。